電車は湘南新宿ライン宇都宮線直通小金井行きです。グリーン車は容疑者と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。グリーン券を車内でお買い求めの場合、駅での発売額と異なりますのでご了承ください。This is the Shonan Shinjuku Line train for Koganei via the Utsunomiya Line. Green cars are car number 4 and number 5. A green card ticket is required in the green car. この電車は湘南新宿ライン宇都宮線直通小金井行きです。次は戸塚です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。This is the Shonan Shinjuku Line train for Koganei via the Utsunomiya Line. The next station is Totsuka, JS10. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. 車両点検を行いましたため10分ほど遅れて運転しております。停車遅れましてご迷惑をおかけいたします。
ご利用ください。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。4号車と5号車でお待ちください。普通車は11両、乗車口1号車から3号車と6号車から11号車でお待ちください。1番線到着の列車は横須賀線普通成田空港行きです。現在2番線停車中の小金井行き、現在元駅で少々停車しております。横浜、品川、新橋、東京方面ご利用のお客様、1番線到着の成田空港行きご利用ください。東京方面ご利用のお客様、1番線到着の成田空港行きご利用ください。ご乗車ありがとうございます。本日も JR 東1番線ドアが閉まります。ご注意ください。横浜駅まで先の到着です。横須賀線発車いたします。扉が閉まります。ご注意ください。ありがとうございます。今度の1番線の列車は8時36分発湘南新宿ライン宇都宮。まもなく1番線に湘南新宿ライン宇都宮線直通
2番線ドアが閉まります。ご注意ください。8時36分発上野東京ライン高崎線直通普通田野原行きです。この列車は15両です。この列車はただいま約5分遅れになっております。ご注意ください。次に参ります電車は8時36分発予定でした上野東京ライン普通川原駅です。この電車はただいま10分ほど遅れまして大船駅まで到着しております。瀬戸駅には8時45分前後8時45分前後に到着する見込みです。列車遅れまして申し訳ございません。上野特急ラインの川原駅を利用のお客様は2番線でお待ちください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の1番線の電車は8時44分発普通千葉行きです。この電車は15両です。足元青色の乗車口でお待ちください。グリーン車は足元青色4号車と5号車でお待ちください。本日もまもな JR く東日本をご1番利用線くださいにまして普通ありがとうご千ざいます。葉行きが参ります。今度の2番線の列車は危ないですから黄色い線までお下がりください。上野東京ライン高崎線直通この電車は15両です。足元青色の乗車口でお待ちください。グリーン車は足元青色4号車と5号車でお待ちください。繰り返し2番線で列車をお待ちのお客様にお知らせをいたします。2番線の遅れております8時36分発予定でした上野東京ラインの駅は現在10分ほど遅れまして大川駅に発着します。
1番線ドアが閉まります。ご注意ください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。 JR 東日本2番線に上野東京ライン高崎線直通普通金原行きが参ります。線までお進みください。この電車は15両です。足元青色の乗車口でお待ちください。大変お待たせいたしました。2番線では遅れておりました上野東京ライン鴨原駅が到着です。お出口から黄色いスラップまでお下がりください。上野東京ラインは上野駅1と交通の列車が異常な運行のため安全確認を行いました影響で遅れての運休となっております。こちらのところご迷惑をおかけいたしまして誠に申し訳ございません。業務放送テクノモリ1844以上メイン駅舎引退打ちです。ご乗車ありがとうございます。業務放送駅舎引退を終了です。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。15両です。横浜より5両。足元青色の乗車口でお待ちください。グリーン車は足元青色4号車と5号車でお待ちください。乗船の関西一宮駅到着です。裏口ブロックまでお下がりください。業務放送です。現在866 S 乗務員駅舎引退を対応中です。乗車ありがとうございます。業務放送で現在を終了です。
注意ください。この列車は東戸塚、保土ヶ谷には停車いたしません。横須賀線の電車をご利用ください。まもなく1番線に湘南新宿ライン高崎線直通快速鴨原行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は15両です。列車は8時54分発普通熱海行きです。この列車は15両です。この列車はただいま約5分遅れになっております。
ご乗車ありがとうございます。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。この電車は15両です。足元青色の乗車口でお待ちください。グリーン車は足元青色4号車と5号車でお待ちください。まもなく1番線に普通東京行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。本日も JR この電車は15両です。今度の足元青色の乗車口でお待ちください。グリーン車は足元青色4号車と5号車でお待ちください。この列車は15両です。この列車の横浜より5両は田野原止まりとなります。ご乗車ありがとうございます。